はいどうも、ホルモン島田チャンネルのぶっちゃ島田です。皆さん、熟成肉ってご存知ですか？熟成することで肉の旨味が増します。最近では1ヶ月熟成肉シリーズをやっているホルモン屋いますよね。ぶっちゃ島田、ふと思いました。味の素の力を借りて、さらに牛タンを使ってやったらもっと美味しくなるんじゃないかと。ということで、牛タンで味の素熟成肉を作っていきます。それでは早速やっていきましょう。こちらが今回用意した牛タンです。1本は比較用で何もせずに冷蔵庫で1ヶ月熟成させます。もう1本は味の素でいつものようにコーティングして1ヶ月冷蔵庫で熟成させます。これ1本で約 1400g あります。牛の舌は人間と同じように味を感じたり食べられる餌かどうかを判別したりする一方で、人間のように手を自由に使えないため、体のかゆみを舌で力強く舐めて回避したりもします。表面はたわしみたいにザラザラしていて、これで背中とかを描いたら気持ちよさそうです。そしてこれが今回の相棒の旨味調味料の味の素です。おっと、こぼれてしまいましたが、見た目はこんな感じです。アミノ酸の一種であるグルタミン酸から生まれた調味料です。グルタミン酸は昆布や野菜の旨味成分として有名です。化学調味料や旨味調味料と呼ばれたりもします。調味料やお菓子、お弁当など原材料部分にアミノ酸等と記載がある場合は、こういった旨味調味料が入っている場合が多いです。意識して見渡してみると、入ってない商品を探す方が難しいくらい身近な存在となっています。改めて味見をしてみると、若干のしょっぱさと舌の上にジュワーっと広がるような旨味があります。まずは味の素を大きなボウルに入れます。そこに水を加えながら味の素になじませていきます。ある程度の硬さになったらバットに布を敷いて味の素をそこに詰めていきます。その上に牛タンを置いて周りを味の素で覆っていきます。塩釜焼きのように綺麗に手で固めながらやっていきます。綺麗に包めたら布で閉じてタコ糸で縛ります。こうすることで一つの面に重さがかからずに均等に味が染み渡るはずです。この状態でフックをつけて冷蔵庫に吊り下げてセットします。同じように何もしていない牛タンもフックで吊り下げてセット完了です。この状態で1ヶ月待ちましょう。初めて熟成肉をやった時を思い出します。どんな姿になってるか楽しみです。それでは30日経ったので見てみましょう。おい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 、これはすごいというか面白いです。布で閉じ込めていたはずが、繊維の隙間から味の素が外に飛び出しています。これってどういう現象なんですかね？隣の何もしていない牛タンの姿も結構インパクトがあるのですが、こいつのおかげで霞んじゃいます。何もしていない方の表面は乾燥して硬くなっています。1ヶ月前の柔らかい感じは一切見受けられません。一旦置いておいて、こちらを見ていきます。この時点でワクワクは止まりません。まずは飛び出してきた味の素を手で落としていきます。水分はなく固まっています。次にハサミでタコ糸を切って布を剥いで中を確認しています。綺麗に包みましたが、姿があらわになっています。触った感じは外側は水分が抜けていますが、中は少し柔らかくて水分が残っているような感じがあります。見てください。こちらが上物ではなく中に残っていた味の素で、こちらが外に飛び出してきた味の素です。なぜ飛び出してきたのかわかる方いたらぜひ教えてください。1ヶ月熟成してみてだいぶ個性が出てきました。それでは切って中を見てみましょう。何もしていない方に比べ味の素熟成の方が若干小さくなりました。何もしていない方は若干の変色が見られるものの、あまり違いが出ていません。立ててみるとどこかの美術館に飾ってあっても不思議じゃないほどアートです。特にこの裏筋がアートですね。大富豪の家の玄関に飾ってあったら希少な石だと言われても信じそうなビジュアルです。熟成肉を食べるものではなくアートとして鑑賞するのも悪くないですね。それではトリミングしながらカットしていきます。皮は結構硬いですね。皮がある分いつもの熟成肉ほどトリミングをしなくて済みそうです。見た目はかなり美味しそうです。それでは早速食べてみましょう。いただきます。今日は店舗で人気メニューから天場の梅の焼酎ハイボールを飲んでいます。これはノンアルコールのシロップで、これを焼酎と炭酸で割ればいわゆる下町ハイボールになります。下町ハイボールとはウイスキーが高価だった時代に安い焼酎をいかに美味しく飲めるかという視点で作られました。現在では手軽にウイスキーが手に入るものの、この独特な飲み口に根強いファンがいるため未だに愛され続けています。ブッチャーもその中の一人です。これ単体だとシロップなので色は暗い茶色をしています。このシロップ1に対して焼酎を2、
炭酸を3で割ります。見た目はハイボールですね。焼酎の炭酸割りだと焼酎のアルコールの感じが気になりますが、なぜかこのシロップを入れると焼酎の嫌な感じがなくなり、とても飲みやすくなります。焼肉やもつ焼きなどと相性は抜群です。カットレモンを入れてもいいですね。まずは何もしていない熟成牛タンから焼いてみましょう。いつも食べている牛タンより少し水分が抜けている分、余計に脂が落ちている感じがします。焼けたので食べてみます。いつもの牛タンに比べて水分が抜けた分、少しねっとりとしていて、噛むごとに旨味を感じます。明らかに普段のタンより美味しく感じます。続いて味の素熟成牛タンを食べてみます。美味しいです。比較してみると違いがしっかりとわかります。舌に残る旨味を感じます。ですが、こうやって2つを比べた時に、正直何もしていない1ヶ月熟成したタンが想像以上に美味しくなっています。根元の方やタン先、タン下を食べ比べましたが、何もしていない牛タンが勝っているかもしれません。ここは動画的に味の素が美味しいと言いたいところですが、不思議なことにこの何もしていないタンの勝利です。今日も美味しかったです。ごちそうさまでした。はい、本日の動画は以上です。最後までご視聴ありがとうございます。牛タン味の素熟成いかがでしたか？熟成って奥が深いですね。自分たちは群馬県前橋市と高崎市でホルモン島田というホルモン屋をやっています。群馬には美味しいお肉を食べられるお店がたくさんあるので、もし群馬に来た際はいろいろ探してみてください。この動画がいいなと思いましたらチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。